皆さんこんにちは。シチューテレビの増田みなりです。皆さんとうとう夏休みです。皆さんは小さい頃どんな遊びをしていましたか？今回のバイルゲッターは、今インスタグラムで人気のあの懐かしの遊び、それはじゃん、シャボン玉。今回はこのシャボン玉で映える写真を撮っていきます。それでは撮っていきます。今や一大ムーブメント、大流行のインスタ映え、見栄えのいい素敵な写真を求めて、駆け出しインスタグラマー増田みのりがエリア内の映えるスポットを発掘します。今回は懐かしのシャボン玉で映える1枚をゲットします。それでは早速シャボン玉の写真を撮っていこうと思います。皆さんインスタグラムに綺麗でエモい写真をたくさん投稿されているので、私も負けずに頑張って撮りたいと思います。よし、どうしようかな。ここに入れていきます。ダメや、もう一回。待って、え、ちょっと、え、どれどれどれあかん、え、どこ？難しい。消えちゃいました。誰か助けてください。誰か。助けてほしいな。僕は吹くんですか。どうでしょう。やってみないですか。どうでしょう。ということで、自称シャボン玉のプロ、カメラマンにシャボン玉を吹いてもらいたいと思います。お願いします。ではシャボン玉のプロお願いします。あ、来た、ちょっと早くて分かんない。撮れました。こちらです。日差しを浴びて輝くシャボン玉がまるで CG のように浮かび上がった一枚に、太陽の光にシャボン玉が当たってすごく綺麗な色になりました。これで
シャボン玉を作るのは難しかったです。ということで秘密兵器こちら、バブルシューターを使います。こちらは100円ショップで買いました。秘密兵器バブルシューター。その性能やいかに。そして。ちょっとむずい。おお。遊ぶのは楽しいですけど、写真を撮るとなると。ちょっと難しいかな。じゃあ次はこのバブルシューターから出てるシャボン玉を写真に収めたいと思います。カメラマンお願いします。お願いします。いい写真が撮れてました。こちらです。ポップな見た目のバブルシューター、シャボン玉との相性はもちろんバッチリ。思ったよりシャボン玉の出が悪かったんですが、可愛い写真が撮れたと思います。そして3枚目の最終兵器こちら、シャボンセイバーです。私この使い方全然わからないんですが、やってみたいと思います。開けて、うわうわすごい、おびっくりした。最終兵器シャボンセイバー、増田リポーターもご満悦。すごい。3枚目はこのセイバーからこう長く伸びてるシャボン玉の写真を撮りたいと思います。カメラマン。お願いします。おお、いい感じ。いい感じに撮れました。こちらです。青空に伸びるシャボン玉、明るく清涼感があふれる一枚です。長いシャボン玉を作ることができて、写真もとっても映えました。そしてこのシャボンセイバー、私のお気に入りになりました。ということで、今回は懐かしのシャボン玉で3枚ゲットしました。ミッションコンプリート。今回の映えるゲッターは、今インスタで人気の懐かしのシャボン玉で映える写真を撮影しました。写真を撮るのはちょっと難しかったんですけど、すごく楽しみながら写真が撮れたと思います。そして私お気に入りのシャボンセイバーも100円ショップで買うことができるので、皆さん公園などに行ってやってみてください。今回の写真もインスタグラムにアップするので、ぜひご覧ください。
それでは次回のバイルゲッターもお楽しみに。